したらワッシャーを拾ってるぞ。ワッシャー拾うときはこうだ。シートノートが汚れてるので手垢がついてる。ちょっとぐるっと回ってもらっていいですか。本当、うん、外れないかな、みんな消え、この雨の中横須賀まで来たぞ。今日はジムニーユーさんとのコラボを行う。横須賀のコンビニに買いに来てもらうぞ。そろそろ着く頃だろう。まあそれにしてもフロントウィンドウ青いぞ。お、ジムニーが来たぞ。もしかしてあれか、お、JHG。 あ、こんにちは。お迎えありがとうございます。はい、はじめまして。ちょっと車見せてください。すごいですね。これなんですか、護送車ですかこれ。そう、これ最近つけました。へ、かっこいいじゃないですか。もうボディに穴が出てる。これ色は紺。これはそうです、純正の補正車の色で、うん、今塗るんですけど、はいはいはい、うん、何色に塗るんですか。オリーブ、オリーブと、ここはブラウン、はいはいはい、ツートン。テーマがあるんですか。アメリカンテイスト。なるほどね。全然アメリカンじゃないじゃないかこれ。これは警視庁だぞ。護送車みたいな網は、はい、この紺がすごく合うと思うんですよ。もしくはあの本当真っ白とこうブルーのラインで、また白で。真っ白。警視庁の色。警視庁。そう。白と水色と白の。それはこっちでやってください。いやいやいや。その網があるから言ってんだろ。あ、いいですね。はい。タイヤもでかいの履いて、うん、なるほど。ラッパ、これ何ですか。クラクション。クラクションじゃない、飾りで。飾りね。素敵ですよ。ちょっと中見せてもらっていいですか。いやいや。うん、汚いぞ。懐かしいな、いちいち。いいっすね。あ、後ろもほら。本当。あの網のこと言ってんだろ。護送車みたいでいいですねこれ、うん、じゃあジムニーユーさん、今日はよろしくお願いします。こちらこそお願いします。はい、ジムニーユーさんの誘導で作業場に向かっている。リアウィンドウにジムニーユーって貼ってるぞ。みんな検索してみてくれ。気があっていいぞ。もうジムニーがたくさんいる。さあ到着したぞ。うるさいぞ。あ、お邪魔します。はじめまして。ラフ J のマサトさん。はい、危ない危ない危ない、狂犬がいるぞ。ラフ J のワンちゃんです。番犬がいるぞ、番犬が。アポロです。アポロ、まあ、いい場所ですね。ちょっと場所の説明を。場所はこれはあの一緒に、うん、あのラフ J のジムニーの、うん、ラフなジムニーチーム、うん、でマサト君の本来基地なんですけど、うん、私もこうお邪魔して一緒に使わせてもらってます、うん、なるほど。ラフ J というチームがある。そうです、うん、そこのメンバーが代表のマサトさんと私で2人でやってる。はい、2人で。2人なのになんでこんなジムニーいっぱいあるんですか。でこれ全部、うん、マサト君、もうこの辺もマサト君、新しいミニやつ。はいはいはい、はい、動画で見ましたよ、はい、ね、トライアルかなんかやってんのかな。そうですね、最近本格的に走り出して。皆さんよかったらジムニーユーチャンネル登録やりそう。こんなふうな、あ、番犬がいたぞ、番犬が。のそのさ歩いてきて、こんにちは、こんにちは、アポロ。マサトさんどこ行ったかな。ラフ J メンバー募集したりとかしてないですか。募集は誰でも入れます。誰でも入れるそうだ。ラフなんで。ラフなんでね。というわけで、よろしくお願いします。お願いします。
ジムニーユーさん、ね、ジムニーが好きで、はい、今ジムニーの YouTube をやっている、はい、ちょっと簡単に自己紹介お願いします。はい、ジムニーが大好きな、まあ、塾女なんですけど、11と22を2台持ってます。なるほど。ジムニーの YouTube は、初めてどのぐらいですか？初めて、2ヶ月ぐらいです。2ヶ月。登録者は？登録者は200人ちょいぐらいです。動画をね、拝見したところ、まあちょっともったいないなっていうか、すごく失礼な話なんだけど、おがましいんだから、もったいないぞなので今日はちょっとコラボで、俺がジムニー塾女をプロデュースする。プロデュースして、登録者数を一気に増やそうというミッション。はい。というミッションを遂行しに来た。なんでお前が偉そうにしてんだと思う人もいるかもしれない。単純に女性をプロデュースしたいだけだ。そうなんですね。そうだよ。大丈夫、下心は8割しかないから。で、ジムニーユーさんの、YouTube、はい、まあ、地味ですね。そうですね、うん、なんか地味ですね。なんか地味、うん、まず、服だよな。お姉さん、失礼ですけど、はい、何カップですか？私、G カップです。G カップで、この服アホか。なんで俺がまず持ってないだろう。それから見たら、まあ、大体こんな感じっていうのやるけど、ゆうたです、どうぞどうぞ、うん、どうぞ、こうやって来たと思います。声、俺はね、声を張れとは思わない。はい、ね、ああいう風に囁くんだったらもっと偉いこと言えばいいじゃねえか。そのこと嬉しいぞ。そういう感じでやっていけば、まあ、男性視聴者数は数増えるかなと。本当ですか？で、まあ、あとはやっぱ服装だね。まあいいよ、これは素敵、これはいいと思うけど、はい、あなたには合っていないと思う。そうです、うん、なので今日は何種類か衣装は用意した、うん、とりあえずは一回それいろいろ着替えてもらって、でその服装で整備をしてもらおうと思う。なので今日先に言っとくと、18禁だぞ。何を着て、どんなことをしていくかは、はい、今相談しながらやっていきたいんだけども、はい、とりあえず俺が用意したの、まずこれだな。チャイナドレス、チャイナ、チャイナドレスで整備をしてもらう。それからやっぱり男性はね、すごいなこれ、やっぱりジムに乗ってる人はこういうのも好きだと思って、セラフ、セラフ、うん、すごい、どうですか、こんな感じ、どうですか、かわいい、うん、かわいいですね、かわいい、あんざらでもないぞ。入る、なんで持ってるんですか、こんなの。ええ、いや、今回のために、え、今回のために、いや、動揺しすぎじゃないですか。で、今回あらかじめ、ユウさんにも、ちょっと女性っぽい衣装を用意してくれと伝えてあるので、はい、ちょっと見せてもらっていいですか。あの女医さんみたいな。なるほど。そう。やつとか。ちょっと待ってくれ。え？却下。却下。却下。これ却下。ワンピ。うん。色はいいけど、それはこうボディラインが出る感じ。キャッカ、キャッカ、嘘、ボディライン、ボディライン、これが出る、あ、これボディライン出る、これビチビチのワンピース、よし、じゃあこれはありでいきましょう、これありね、迷彩だし、迷彩だしね、ジムニーが、で、あと浴衣、浴衣、浴衣、これも好きな人いるかもしれないけど、今日のコンセプトはちょっと違うので、キャッカ、違う、キャッカ、うん、じゃあもうないわ、はい、じゃあ俺の秘密兵器出すぞ。はい、秘密兵器、やっぱこのメイドだよな、これメイド、メイドだよね、メイドみたいですね、これメイドだよな、うん、メイド好きだろ。それと、うん、これはまあやっぱり俺は捜査官なので、これポリス、ポリスかな、これポリスですね、
文警察こんな感じ、うん、まあこれもありかなと。やっぱり今日のメインはやっぱりこれでしょう。ボディースーツ峰富士子かハルベリーしか着てないぞ。キャットスーツね、キャットスーツ、すごい、これここにチャックがあるぞ。もうこれはあの下手すればもじもじくんみたいになっちゃうけど、うまくいけば峰富士子みたいに、ちょっと温かくてください、体に、はい、入るかな、どう感じですか、これいいぞ。で、今回この衣装を着ていろいろ何かしら整備、簡単な整備をしてもらい、なんかこうしっくりくる衣装、ジムニー YouTube さんの方にコメントをいただければ、ジムニー YouTube、 ジムニー YOU さんは次からその衣装で、え嘘でしょ、やると、まあ、たまにでいいですよ、たまに、うん、あ、わかりました、やればわかりました、じゃあいいと思います。毎回着るのは本当はベストなんだろうが、うん、まあ恥じらいもあるお年頃なので、そうですね、年齢は非公開ですね、年齢はそうですね、まあ熟女っていうことで、うん、まあ美熟女、美魔女、うん、年齢は非公開なので、皆さんまあ、想像してください。それがロマンだぞ。とりあえず着替えてもらったので登場してもらおう。何で登場するかは皆さんお楽しみに。ではジムニューさん、どうぞ。はい、ちょっと待ってくださいね、はい、あ、もうちょっと下がって、もうちょっと間で、そうそうそう、その間の奥まで、そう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 、はい、その辺でポーズ、うん、はいはい、挨拶挨拶、お、アポロが入ってきたぞ、アポロ、ワンちゃんアポロ、はい、どうもジムニューです、はい、ニーハオ、ニーハオって、ニーハオ、うん、かわいい、かわいく、かわいく、うん、ニーハオ、うん、あ、でもちょうどいいじゃないですか。いや、ちょっと、でも、うん、うん、いや、閉まってないのか。閉まんないんですよ。胸が大きすぎて。なるほど、そのスリットがいいね、これ、うん、それで何をするかだよな。これでできますか、作業、うん、それは、はい、例えばそのまあ俺ちょうどオイル交換の時期なので、はい、その車の下にこう乗ってもらってうん、うん、いいじゃないですか。ちょっとこの辺がね閉まってない映らないようにするかもしれないけども、あ、中間気ができたぞ。あって言っちゃって。じゃあ、次の衣装。次の衣装。うん、はい。セーラー服行ってみようか。セーラー服。うん。セーラー服行ってみましょう。じゃあ、次やってみますか。これはコンプライアンス的にはどうなるかわからないが、とりあえず出てもらいましょう。セーラー服のジムニーユーさんです。超短いんだけど、いいじゃないですか、いいよ、これいいよ、ちょっと画角見てみましょう。ょ、うん、あ、短いね、超短いですよ、ね、ちょっとぐるっと回ってもらっていいですかね。本当、うん、パンツ見えないかな、うん、見えたらカットですよ。、ね、もうちょい、あと2本まで、1、2、 2、うん、じゃあそのまま、右から左にゆっくり横切ってください、こっちから、整備のちょっとね、シミュレーションで、はい、歩いてってください、はい、そう、あ、見えたぞ、あ、違う、パンツじゃない、パンツじゃない、パンツじゃない、てこの、これの後の展望が見えたぞ。際どいな、これ絶対見えますって、うん、危ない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 ぞ。、うん、ちょっとじゃあ椅子座ってみてください、見えないよね、うん、そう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 、はい、まあ下手すればちょっと痛い人、だいぶ痛いですよこれ、うん、ちなみにどうですか、来た感じ何年ぶり来たかで、それ言ったら年バレますね。そうかそうか、そうだね、確かに計算できるぞ、うんうん、久しぶり、久しぶりですね、うん、ね、皆さんここで言っとくが、これあくまでもジムニーの YouTube だぞ。、うん、
何やってんだって話だけど、本当ですよ、まあこれでもなんか整備、そうだね、これで整備ですか、うん、これはどうだろうな、これ結構見えますよね、これ見えそうだけど気をつけながら例えばヒューズボックスのチェックとかね、はい、ヒューズボックスをこの格好でこんな感じで、いやそれ絶対丸見えじゃないですか、丸見え、もしくは、シフトノブの交換を こんな感じで、シフトノブの交換、はい、うん、やらしいやじゃないですか、シフトノブの、はいはいはい、交換をしてもらうのもありかもしれない、エロじゃない、これセクシーだから、セクシーですね、セクシーチューブだから、はい、セクシー、そしたら、はい、次何しようかな、何がいいですか、ユウさんが着たいのは何、私、うん、まあ、ピチピチ気になりますね、ボディースーツ、ボディースーツ、まあ、あれはちょっとメインなので、あれメインです、本番で着てもらえればいいかなと、わかりました、うん、皆さんだから次の動画をボディスーツはお楽しみに続いては、ポリスアーミーかな、まあ、軍警察ということで、来てもらってる、じゃあアーミーユーさんお願いします、いいじゃない、ね、捜査官と水飛ばすな水を、うん、いいですね、ちょっと帽子がね、なんか、うん、そう、サンダーバードか、サンダーバード、うん、楠田恵理子さんかみたいな褒めてますか、褒めてるよ、最大の賛辞だよ、ちょっとぐるっと回って、それで足を組んで七尾ポーズみたいな、え、そうやって、大丈夫でしょ、見えるよ、ここら辺でね、どこ、この辺で、そうそうそう、はい、こう、そうそうそう、はい、落ちたワッシャーを、落ちたワッシャーを拾ってるぞ、おい、全然見えてるよ、ワッシャー拾うときはこうだ、はい、いや、見えましたね、はい、いや、見えてない、いや、絶対見えてない、こっちからは見えてない、ね、残念だ、残念だよね、まあ、これも悪くないけど、まあ、正直ちょっと生地が厚いかなと、うん、まあ、4月なんでね、ね、もっと薄い生地の方がいいかと思う、はい、うん、まあ、次なんだがセクシー路線ばっかりだったのでミリタリーテイスト、ではミリタリーユーさんご登場お願いします、はい、はい、ミリタリーだぞすごいね、これは、うん、これはまあ真面目系だよな、真面目ですか、これちょっとぐるっとまとまって、はい、うん、うん、ミリタリーだよ、確かにミリタリーです、そうです、そうですね、うん、ここにちょっと爆弾がね、爆弾がちょっと入ってますね、2個ぐらいね、2個ぐらい入ってますバーム弾が入ってるぞ、はいはい、足組んで、うん、足だんだん斜めポーズ、はい、ちょっと前傾してで、あらららららら、これ C4 爆弾並みの威力があるぞなるほど、エロい、またワッシャーを拾ってもらっていいですかね、ワッシャーを、うん、しました、これ、拾いますよ、しゃがんでいいですよ、しゃがんで、しゃがむ、そうそうそう、あ、ワッシャーを拾うだけで勝率取れるぞこれはまあいいですね、いいですか、うん、これでどうだろう、シフトノブこう、ちょっとじゃあシフトノブ磨く感じ、ここにありますシフトノブね、はい、うん、磨く感じで、そう、磨く、そうシフトノブが汚れてるので、あ、服手垢がついてるので、そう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 、そう、あ、これいいかもしれないぞシフトノブを磨いてるだけだぞ、異常ないですか、ないです、異常ないそうだまあ、いいんじゃないですかいいですかこれでな、あと何をするかだよね、今みたいに、シフトノブを磨くのか、まあ、車の下に潜るのか、まあ、どの衣装で何をするのかが問題だ、うん、あとはもう言葉ね、大事なの言葉、うん、別にそれ、変にやらしいこと言わなくていいけど俺のシフトノブをね、俺の、そうそうそう、俺の車のシフトノブをはい、はい、まあ、11と64ではシフトノブの、うん、まあ、太さとか
硬さも違うと思うので、まあ、それを素直に感想を言ってもらって、はい、まあ、大きさもね人それぞれ車それぞれだと思うので、そうですね、ちょっとこれでフロントウィンドウを拭いてほしいよなそれをドラレコで撮りたい感じですね、まあ、いろいろこうね夢が広がるロマンガールズ途中最初飛ばした人に今改めて言うけど18禁だぞ18禁、うん、ジムニーのチャンネルだぞそうです、うん、まあ今日ちょっと特別編というかこんな感じで、はい、というわけで次回はね、こういったいろいろ今日着替えてもらった衣装でいろんなポーズで整備をしていきたいと思う、うん、では皆さん次回の動画をお楽しみに、そしてジムニー YouTube チャンネル登録やりそうになるね、お願いします。じゃあお願いします。お願いします。